こんにちは、クラフトバンドチャンネルの夏倉です。今回は網代編みのかごを紹介します。今回の網代編みは3本飛ばしの網代編みです。縁は四つ平編み、平編みと言います。ティッシュを入れるとこれくらい余裕があります。箱のティッシュだとぴったりサイズかもしれません。完成サイズは底が26cm×13cm、 高さが約8cm です。紐の幅は 1.5cm 幅を使用しています。 1.4cm 幅の幅だともう少し小さめになります。網代編みの作品は他の動画でも紹介しています。概要欄にリンクを載せておきますので、どうぞご覧になってみてください。サイズ表です。約18メートル弱でこのかごが一つできます。こちらが底の編み図です。後で動画を止めてゆっくりご覧ください。それでは早速編んでいきます。まず両面テープを約13センチでカットして、縦に方眼マットの上に縦に貼ります。両面テープから左側に約11センチの長さに紐の先端が揃うように横紐を並べていきます。横紐は50センチ ×16本、6本幅で16本ご用意ください。隙間を詰めて敷き詰めるようにして並べていったら、マスキングテープを両面テープを貼った真上の位置に上に重ねるように貼って、横紐をしっかり固定されるように貼ります。こうすることで縦紐を編んだ時に横紐がバラバラと取れてしまうことを防ぎます。縦紐は38cm×32本、6本幅で必要です。先端を合わせて半分に折って中心を見つけます。縦紐の1本目だけ中心を見つけて、その中心の部分が横紐の8本目と9本目の間に来るようにします。縦紐はあとはまっすぐに伸ばしてから紐を差し込んでいきます。1本目だけ中心を見つけたら、あとは縦紐の先端を揃えて編み進めていきます。3本飛ばしの網代編みは6本で1つのパターンになります。6本編むと1つの模様が出来上がります。なので7本目は1本目と同じ編み模様で編むと間違いないです。今これが6本目を編んでいます。6本目ができたら7本目を1本目と同じように編んでいきます。8本目は今度2本目と同じ模様になります。そしてその次は3本目と同じというふうに、6本前に戻ってその編み模様と同じか確認しながら編んでいきます。時々霧吹きをして隙間を詰めます。霧吹きをすることによって紐がその位置にとどまってくれるようになります。13本目以降も同様に編んでいきます。編み目がわからなくなったら6本前に戻って6本前と同じ編み模様になるように編んでいきます。横紐の長さが左右同じくらいになるようにします。紐の幅によって若干この左右がずれてしまう場合もあるので、もし少しずれていたら調整をして、立ち上げの紐の長さが
それぞれ同じぐらいになるように整えていきます。続いて始末紐を貼っていきます。始末紐は13センチ ×2 本、6本幅で必要です。長さを合わせて始末紐の方にボンドを塗ってぴったりと貼り付けていきます。縦紐の両端にしっかりと貼り付けていきます。6本幅の指定ですが、12本幅でもしっかりこうくっつけたい方は12本幅でもいいと思います。補強紐も同じように貼ります。26センチ ×2 本、6本幅で使用しています。しっかりと紐がくっついたら、すべての紐を根元から立ち上げていきます。1本ずつ丁寧に立ち上げてきました。すべての紐を立ち上げたら、いよいよ編み紐で編んでいきます。左から5本目の縦紐の裏の方に、裏側に紐の先端が隠れるように紐を洗濯バサミで留めて編んでいきます。3本ずつ表と裏を繰り返しながら編んでいきます。編み紐の長さは83センチが10本です。6本幅を使用します。6本幅で10段編んでいきます。今回は3本飛ばして編んでいきます。角に来たら、しっかりと1本目は特に角をしっかり折って隙間を詰めるようにして3本飛ばしで編んでいきます。洗濯バサミはだいたい一辺につき1個か2個くらいは留めていった方が紐が上に浮き上がってこないのでおすすめです。紐が上に行かないように洗濯バサミで留めて、角は角に来たら紐をきちっと折って編んでいきます。3本ずつ表表表裏裏裏という風に唱えながら編んでみてください。洗濯バサミも最初のうちは多いかもしれませんが、上に行くに従って縦紐も短くなって編みやすくなってきますので、その場合は洗濯バサミを徐々に減らしてもらっても構いません。一周編み終わったら、編み終わりにボンドを塗って編み始めの裏に貼り合わせます。だいたい 3,4 センチくらいの重なりがあると思うんですが、その部分を重なった部分の長さを測ります。私は今回 3.8 センチくらいになりました。でも紐の幅と編み加減で長さは人それぞれなので、必ずご自身で測ってみてください。それから2段目以降の編み紐に今測った長さをに印をつけていきます。印までボンドを塗って輪にしていきます。輪っかにしていきます。私は 3.8 センチの重なりだったので、その 3.8 センチの部分にボンドを塗って編み紐すべてを輪にしておきました。次にその輪で2段目以降を編んでいきます。縦紐左から数えて5本目6本目ぐらいの裏側に、先端が輪っかの先端が隠れるように紐を洗濯バサミで固定して編み始めていきます。編んでいるうちに紐がずれないように洗濯バサミでしっかりと留めて編んでいきます。最初に縦紐をすべて輪の内側に入れておくと、あとは編み紐を3本飛ばしで指で抜いて編んでいくのでいけばいいので楽ちんです。
1段目で留めてあった洗濯バサミを一旦外して2段目を編み、2段目を編んだらすぐに洗濯バサミをまた留め直すという風にしていくと、紐が上に上がってきません。編み紐が上に上がらないので編みやすいと思います。編み始めは角以外のどこから始めても OK です。ずっと同じ面で揃える方もいらっしゃいますし、ランダムにバラバラにする方もいらっしゃいます。私は3段目はこの辺の短い横側の方から始めてみたいと思います。編み紐が1段ずつずれていくように編んでいきます。階段状に1段ずつずれるように編み始めを洗濯バサミで留めてセットして編み始めます。編み紐が合計10段編むことができました。霧吹きをして隙間を詰めていきます。数段編むごとに霧吹きをして隙間を詰めてきたのですが、最後にも霧吹きをして全体的に隙間を詰めます。縦紐が斜めに傾いていないかを確認して隙間を詰めていきます。紐を前後に折っていきます。一番上の紐の外側にある紐は内側に、内側にある紐は外側に、3本ずつ内側外側という風に折っていきます。すべての紐が外側と内側に折れたら、約 1.4 センチくらいの長さを残してカットしていきます。後でここに縁紐を貼っていくので、約 1.4 センチくらい紐の長さを残してカットしていきます。すべてカットすることができたら、ボンドを塗って貼り付けます。洗濯バサミをしっかりつけて、洗濯バサミで固定して紐を留めていきます。内側も外側も 1.4 センチにカットした紐が貼れたら、次に縁紐を貼っていきたいと思います。まず内側の縁紐から貼っていきます。83センチが1本12本幅で必要です。縁紐に全部に最初からボンドを塗るのではなくって、10センチ20センチくらいボンドを塗ったら洗濯バサミでカゴに貼り付けて、そしてまたボンドを2、30センチ塗って
貼ってを繰り返していきます。洗濯バサミは1センチ間隔ぐらいでしっかりと隙間を詰めるようにして貼るときれいに出来上がります。もう洗濯バサミがもう家中の洗濯バサミすべて使うぐらいの量になってしまったんですが、もし足りない場合は最初の貼ったところから洗濯バサミを順番に使っていってください。最後は縁の先端を丸くカットして貼ってみました。これで内側縁ひもが貼れました。一周貼ることができたら洗濯バサミは取っていただいて大丈夫です。外側も同じく83センチの紐を貼るか、もしくは今回のように平編み縁を編んで貼るか、お好みでアレンジして作ってみてください。平編み縁の編み方については概要欄をご覧ください。前回の動画で作り方を載せておりますので、リンクを概要欄に貼っておきます。外側縁ひもは2メートル30センチが2本6本幅で必要です。ぜひ一度お試しください。最後までご覧いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。